じゃあ、闇夜の森。おお。なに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 。なになになに。なにこれ。うん、じゃあスパッと行ってきましょう。闇夜の森。おお、かま。この先、司教霊神の地なり、古き信仰に逆らう者、破滅の運命をたどるなろう。ほらほら、雑草にせ。私はこの地を壊す者。やっほー。ほんと、行きましょう。オッケー、ナイスー。ナイスー。エステ行こう。これはね、ボーンと出ていきますよ。よっしゃー、ゴリ押し。ゴリ押しに喋れなくなっちゃうよん。下行こうか。全然ルートわかんねえ。なんだここー、なんだここー、なにここー。クラウネック、子羊を叩えよ。かの子羊は大いなる力を授かり、囚われの待ち受けし者を解放するだろう。かつて何千年もの前にカードが示した言葉だ。もしくは未来の出来事だったか。私はそなたに何枚ものカードを引かせてきたのだよ、恋羊だが、同時に今回は初めてデーモンある。このカードを引くがいい。出会うたびに1枚カードを引かせてやろう。選ばれたカードはそなたにパワー、力を与える。どのような力かと。それは基地であり未知だ。真実はカードの溝を知る。お、ちょ、何これ。恋人と武術の達人。まず恋人で、引かれた結果に逆らうことはできない。大波に逆らう方がよっぽど容易であろう。 OK。 あ、なんか来る。まずい。なんか来るんじゃない。おお、吸い込まれちゃう。レイシー、これはどういうことだ。他の子羊同様貴様は殺したぞ。だが貴様、頑固に我が目の前に存在している。その他は奴の力、まさか。だが我は強い、尻尾を巻いて逃げるのだな、哀れな子羊よ。来い。Thank you。 よし、頭蓋骨のネックレスの頭蓋骨は永久に笑みを浮かべ続ける。なんか長生きするんですって。やったね。いったーい。回避すればよかったわー。墓荒らし、妖怪教団墓荒らし。私は妖怪あのね楽しいよ。オッケー、ナイス。いいねー、行っちゃいましょう。ガンガン。おいえ来たな。来るんじゃない。来た。レイシー、よくここまで来たな、俺の子羊よ。我が信者は我のためであれば何でもするぞ。さて、貴様の信者はどうだ。アムシドシャス、大義のためであればこの身を捧げましょう。ああ、大いなる指導者よ。赤き王冠を破壊するのだ。イエッサー。おい、もっと可愛くあれよ。アムドゥシアス。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってくれ。うわ、むずいぞ。むずくない？むずくない？ちょっと待ってくれ。死んじゃったじゃん。恐れるな、お前は我が
選んだ奴はすぐゆえに死は終わりではない。そんなことは認める。我にはまたお前が必要だからな。集めたものを使い教団を大きく成長させるな。力とはそうしているものだ。恐れず歩み続けよ。お前は死ぬたびさらに力を得て蘇るのだから。え、ローグライク、なんだこいつ、なんだこいつ、なんだこいつ、ん、ハロー、フーヌルシー、ご中の最年少、それがしが失いしはマナコなり、短気なるヘケと、彼女の喉はかき切られたり、頭からもぎ取られるは臆病なるカラマールの耳、そしてシャムラ、ご中の中でも最も賢き者であった頭蓋骨が割られるまでは、悪を見ず、悪を語らず、悪を聞かず、悪を考えず、どれも待ち受けし者によるものだ。いや、どういうこと、どういうことやね、どういうことやね、どういうことやね。これどう、これ負けたらちょっとマジ泣えるんですけど。アルムシアス、心臓に悪い。よし、よっしゃー、あ、なんかおる、なんかおる、なんかおる。よし、どうか助けてください。あなたの兄弟に入れてください。あなたに従いますから。もう暴力だな、もう暴力で。オークシア、教化を待つ者神社あり。頭蓋骨のネックレスかベリーか。あー、頭蓋骨のネックレス、よっしゃー、ありがとうさん。汗がすごいです。あれが帰宅、ん？そうね。うわー、すげえ。お、地獄のターンですね。いい働きだ、我が器よ。お前を死ぬ淵から救うという我の選択が正しかったようだ。お前のこと常に見ているぞ。我を失望させるなよ。はいはーい、行ってきまーす。無事に戻ってきたのだな。安心したぞ。それも新しい信者候補を連れて。これで我らが教団に信者が増えた。まずはこやつを強化するとするか。話の続きはそれからだ。はーい、あなたの教団に入れてください。あなたに従いますから。名前をね、変えましょう。はい、チュロスくん、チュロスくん、よろしくね、よろしくね、チュロスくん、チュロー。信者には作業を行うか祈りを捧げるかを指示できる。信者を祈り捧げると記念と呼ばれるものが生み出される。だがこの記念を集めるには祭壇が必要となる。祭壇作るよ。ど真ん中にダウン建築しちゃおう。いっそいっそ、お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 いっそ、素晴らしい。これで信者はお主を崇拝できるようになった。そこに新たな信者がおる。祭壇で祈りを捧げるように、そいつに指令を指示なら。信者が祭壇で生み出した記念を集めることで、神聖なる啓示をアンロックすることができる。何一つわからない。わお、拉致系。ちょっとあんたは名前。どうか助けてください。ということで、今夜は冷えるわよ。名前はね、セントン君と書いてセントン君です。よろしくね、セントン君、よろしくね、セントン君。あは祈りを捧げてもらいましょう。
祭壇から十分な量の記念を集めると神聖なる啓示がアンロックされます。意味がわかりません。祭壇で祈りを捧げる信者が増えれば記念の生成速度が上昇します。祭壇が記念でいっぱいになるとあなたが回収する前にいた信者は祈りを捧げません。神聖なる啓示を回収したら教団を強化するため新しい建築物を祭壇にてアンロックしましょう。ちょっと受け取りましょうね。神聖なる啓示が満たされた、回収しましょう。教会とゴーアンロー。アニメーションがいちいち楽しい。あーなるほどね、これなんかどんどん強化していきましょうっていうね。あ、寝袋とかあるんだ、絶対いるね。濃厚地、あ、これ欲しい、これ欲しいね。教会堂を作ります。でっけー。な、ここに作りましょう。えいさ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 。お、チュロス、よチュロス。働けチュロス。はいやー。教会堂は教団における中心的存在だ。説教を行うことで力を得たり、儀式を行えば信者たちの弱い心を救ったり、あ、つったりすることができる。教団内の信仰を高く保つことは、お主の役目だ。信仰が低くなると、信者が謀反をし、謀反をし始め、最終的には教団から去ってしまうぞ。信者たちが無視の言葉を待っておる。偉大な指導者としての姿を信者たちに見せつけるのだ。教会堂内の説教を行うといい。説教タイム。私は説教を行います。